体痛。寒いよ竹本。温めてギュッとして。分かったし。ああ、なんだよお前。風か。風上でくしゃみすんなよ。か弱い俺に移ったらどうすんだよ。はいはい、すみません。布団とかない場所で寝ちゃったんだから、そりゃ具合も悪くなるっつうの。